皆様こんばんは。今日は2020年4月21日火曜日です。今日はですね、テーマとしては、中国の政府が発表した数字ですが、中国の、政府の収入についてお話をします。それと、今日のニュースです。まず、今年全国の財政状況を発表されました第一四半期です。怖いほどですね、歴史上最悪な状況です。具体的な数字は中国元ですので、こちらでは、省略させていただきます。中国の政府の収入はですね、地方政府も入れますが、去年の同じ時期、同期ですね、1月、2月、3月ですが、1月はマイナス 3.9%、 2月マイナス 21.4%、 3月マイナス26.1% です。2月の時はですね、政府は1月と2月は悪かったので、でも3月は回復しますよと言いましたが、実際的には3月はもっとひどい状況です。政府の収入は3月、全国の収入は去年より4分の1のマイナスですね。考えられますか？中国全国の収入ですね、3月分、去年3月よりマイナス 26% ですね。4分の1が入りました。もっと怖いのが、中国では国営企業がメインですので、つまり政府がお金を流すことが大事です。政府がお金がないと収入が減りますと、国民のみんなの収入が減ることになります。日本は違います。そして地方政府は土地を売ればいいんですが、地方政府は土地を売ることで収入がたくさん入ります。今の不動産の価格はとても高いですので、コストが高いですね。一つの都市には中心地もあれば、都会の中央区ですね。中央区の物件は強制的に政府が買い取り、例えば昔4階建て、5階建てのマンションを手に入れます。そこに住んでいる住民にお金を渡します。お金を渡して出て行ってもらいます。強制的です。そして、そこの古い物件をですね、建物を潰して10階建て、20階建てにします。そうすると物件が多くなりますね。たくさん売れます。これで儲かります。前提は元の住民にお金を支払うのですね。それが、どうして中国はこんなにたくさんのタワーマンションが多いのかの原因です。でも今はもうできません。都市の田舎のところは、都市の田舎のところまで発展してきました。田舎でもですね、タワーマンションがいっぱいです。土地を売るにはまた住民にお金を支払いますので、もう十分ですね、不動産は高いですし、タワーマンションに住んでいる人も多いですね。今更タワーマンションを潰すには、もう元が取れませんので、土地を売ることはできません。無理ですね。土地を買い取るのも、コストが高いですので、我々の政府の収入は全世界で多いとは言いませんが、国民からお金を取るのは一番上手と言います。世界一です。どうしてですか？独裁的な政権ですね。反抗すると暴力を使います。中国の税金は高いですね。ちなみに中国の消費税は 17% です。これでもですね、政府の収入が減ると、かなり大変な状況ですね。政府の収入が減りますと、お金を使わなくなってしまいます。投資ができなくなってしまいます。3月初め、経済の再起動と言いましたが、今見てですね、ダメですね。去年の、6つ、穏やか、6つのことを安定に、穏やかにとの意味ですが、6つのこととは、就職、金融、貿易、外資系、投資、予測でした。最後の予測は、
嘘をつくということですね。嘘をついてこれから良くなりますよと、そうすることでみんなに投資してもらうという意味ですね。ので6つではなく5つのことでした。就職は難しいですね。金融は危険ですね。外資系はやはり輸出がダメですね。無理ですね。投資は無理ですね。外資系の投資も期待できませんね。政府はこれらの、ことを安定したいんですが、やはり無理でした。先月から、変わりました。6つの安定を6つの守ることに変わりました。ステップアップしましたね。1つ、住民の就職を確保、守る。就職だけではなく、住民の就業になりましたね。意味が違います。住民とは、地方政府に対して、自分のところの住民を守ることですね。他のことは置いといてと、中国の政府ははっきりと言いませんから、ある程度までしか言いません。一つ、基本的な住民の生活を守る。今まで住民の生活でしたが、今回は住民の基本的な生活になりましたね。この基本的な生活とは、食べることですね。良い食事ではなく、食べ物があって腹ペコにならない程度ですね。他のことを置いといて、住民の食事だけを守ってっていう意味ですね。一つ、市場の重要なところを守る。市場の重要なところは、企業ですね。これです。我々の党ははっきりと言わないんですよね。はっきりと言えばいいのに、言葉を変えて内容を深くするのは上手ですね。要するに、企業を守って倒産しないように、企業を守ると言えばいいのに、我々の政府はですね、言葉を複雑化にするのが上手ですね。一つ、食料の供給を守るので、多分食料は危険ですね。以前の動画で食料についてのお話をしましたが、一つ、産業のサプライチェーンと供給のサプライチェーンの安定を守ると、政府のレベルがとても低いですね。産業のサプライチェーンはないです。供給のサプライチェーンだけでいいんですね。中に含まれていますので、安定を守るので、安定ではなくなってきているっていうことですね。一つ、末端の運営を守る。末端とはですね、地方政府のことですね。地方政府の運営は厳しいです。難しいですね。お金がないんですね。我々は、省、市、区、町、この町のことですね。農村部なら村、郷、故郷の郷ですね。あと地院ですね。これはですね、ソ連からの流れですね。区は区ですが、町に住んでいる委員会が、ありますね。ここに住んでいる皆を、監視する役目ですね。どんな仕事をしているのか、子供何人いるのか、子供何歳になったのか、などなどですね。つまり、プライベートまで近所の付き合いとして接近してきます。情報収集ですね。ので、この町を管理する部署の運営が難しくなってきました、というふうに理解します。理解できますね。去年まで安定でしたが、先月から守るに変わりましたね。これが今の状況ですね。我々の外務省は毎日カッコつけて発言していますが、あれは本当にね、カッコをつけているだけです。中央政府と地方政府の収入は分かれています。中央政府は多いですね。地方政府は儲かった収入の 51% が中央政府が持っていきます。地方政府は 49% が自分のところに残ります。約半分と半分ですね。地方政府はどうしてお金ないのか。実はですね、地方政府の収入は大半ですが、地方政府の収入ですね、副業から得ていますね。これが中央政府に渡さないんです。自分のところに持っています。残ります。副業の収入とはですね、まず、罰金ですね。最近、中金の取り締まりが厳しいですね。信号機で止まるとき、白線を踏むと罰金ですね。
以前ならですね、地方政府は積極的に密入もしていました。お店から特に風俗関係のお店ですね、禁止ですけれども、でもですね、地方政府のおかげで営業は可能ですね。地方政府が積極的に運営していました。そういったことは副業と言います。中央政府はですね、しています。でも、それでもいいんです。中央政府は何を言っても聞いてくれるだけでいいんです。中央政府は、でたらめなこと、言いかけのことを言ってもですね、地方政府は反対しません。国営企業の運営状況から今の状態を判断できます。国営企業は、独占していますので、価格も自由に設定できます。強いですね。それでも赤字なら大変ですね。今年第一四半期、去年同期と比べて、国営企業の営業経営収益はマイナス 11.8% です。純利益はマイナス 58% ですね。約 60% ですよ。一番ショックを受けているのは航空会社です。あと、石油価格企業ですね。はい、ここからニュースですね。中国の義烏市、浙江省にありますが、日常用品、卸売場市場が、多く立地しています。世界的な日用品を、取引の中心地ですね。つまり輸出の大都市です。皆様のご存知のように、中国の経済の3つのエンジンがあります。輸出、投資、消費ですね。消費と投資はもうダメですね。不動産を購入するために親からの援助、おじいちゃん、おばあちゃんからの援助を受けて購入をしています。多額なローンを抱えています。毎月給料の半分以上がローンに返済していますね。国内での消費は期待できません。投資はもう限界が来ましたね。道路を修理して、数ヶ月後にまた修理する。そうすることで GDP の数字が上がっていきますね。輸出は当然期待できませんね。輸出の場所は浙江省です。2月の時はですね、1月よりマイナス 10% 以上です。浙江省にある義烏市ですね、中国の輸出の天気予報だと言われています。義烏市の輸出が良ければ全国的に良くなりますと、中国において最も発展している県ですね。2005年、世界的な金融機関モルガン・スタンレーは、世界的で最も、最大な日用品の卸売場市場だと指定していました。義烏市には、毎年ですね、日用品の展覧会があります。義烏市にはですね、港があります。卸売場ですね、あちこちにありますね。日用品だけではなく、懐中電灯、機械、部品などが、あります。以前の港には、やはり賑やかで、大繁盛でしたが、今はガラガラですね。中小企業は倒産になりそうですね。原因はやはり注文がないのに高い家賃を、払い続けますね。それと従業員の給料ですね。浙江省のここ以外におもちゃの、都と言われている、広東省の超海域というところですね。今年は海外の注文がありません。おもちゃの輸出先はヨーロッパ、東ヨーロッパ、アメリカなどですね。おもちゃに関連する企業はですね、6000件以上と言われています。従業員は十数万人と言われています。これはほとんどがアメリカが、日本からの注文が多いですね。日本のアメニティ、アニメに出ているおもちゃですね。アメリカのディズニーに出ているアニメーションのものを作っています。ほとんどと言いますが、OEM という形ですね。景気が良い時ですね。毎月数百個のコンテナの量を輸出していました。
おもちゃの利益は実にいいです。通常の利益は 10% ですね。それが普通なんですね。今になって注文が急激に、減少してきました。注文は少なくなりますが、機械を動かさないといけないですね。従業員の給料も支給しないとダメですね。でも問題があります。おもちゃの利益は高いんですが、製造のコストも高いです。例えば、プラスチック製のミニカーにします。ミニカー。ミニカーを製造するときですね、金型が必要ですね。この金型を設計、作るのにとても高いですね。一つのミニカーにはいろんな部品で作られています。その部品ごとに金型が必要ですね。このおもちゃの工場では金型があって、一定の量を生産しないと赤字です。通常なら一種類だけのミニカーで、数万個を生産しないと金型に使ったお金が元が取れませんので利益もないですね。ので中企業、大企業ならまだ大丈夫ですが、でもやはり多いのは中以下の企業、小企業は倒産していきます。3月の中旬ではですね、ウォーダーおもちゃ製造メーカーはアメリカとヨーロッパの注文が取り消しされて資金が回らなくなってきました。1200名以上の従業員がいますが、この企業はですね、今生産停止の状態ですが、企業の社長はですね、行方不明になりました。多分ですね、海外へ逃げたかもしれないですね。1200名の従業員というのは1200個の家庭ですね。家庭の生活、収入に影響が出ると、間違いないですね。他の企業は生き残るにはですね、リストラ、減給をしないとダメですね。中国の通関データでは今年第一四半期はの輸出ですね、去年よりマイナス6.4%、 これはありえないですね。常識から外れています。細かく調べていくと、プラスチック製品の輸出はマイナス 8.9% です。スーツケース、カバン、リュック類はマイナス 19.8% です。紡績業はマイナス 14.6% です。アパレル関係はマイナス 20.6% です。靴下はマイナス 20.7% です。電化製品マイナス 14.5% です。あとは食器ですね、花瓶などですね、マイナス 24.5% です。鉄、ステンレス類はマイナス 14.7% です。携帯電話マイナス12.8% です。車部品はですね、マイナス 9.1% です。以上はアパレル類、靴下、食器類は一番、下がっていますね。海外ではこれらのものに対して需要が薄いとは、言えます。中国の政府が発表したデータよりひどいと言えます。ここまでにします。いいねのボタンをお願いします。そして皆様はぜひ体を大事にしていただきたいと思います。ありがとうございました。